ガニ股でしたもん、そんなの。恥じらいも何もない。うちも吹雪の背中洗うよって言われた瞬間に、裸で部屋の中駆け回ってたことぐらいか。白髪が風呂入らないみたいな子、そんなことありませんって。次の日ですね。大寒波ですよ。寒さでまず目が覚めましたね。うん。寒さで目が覚めて、外の風がやばいんですよね。そう。ブルーって言ってて、おーおーおーおおおみたいな。サッパーっつって、カーテン開けてみたら、おお、もう白い。サンブーみたいな。めっちゃ白いっつって。でも白髪的にはこう大寒波ですけど、雪だるまが作れそうだなという気持ちになりながらも、でも、まあ、寒さでめちゃめちゃ早起きしてしまったので、朝風呂に入ったんですね。そう。朝の温泉に、朝風呂に入ったんですけども、いや、朝の温泉が最高でした。露天風呂も一応あったんですけども、寒い中入ってきました、露天風呂。で、露天風呂に入るんですけども、露天風呂までの道が扉を開けて、で、石畳をちょっと歩いた先にあるんですよね。あんま想像してほしいような、してほしくないような感じなんですが、まあ、タオルをね、巻き巻きして、そう。さすがに寒いので、まあ、タオルをお湯につけずに移動するときだけちょっとバスタオルで体を巻き巻きして、露天風呂に、ダッシュで行こうとしたんですよね。そう。これはもうダッシュで行って、ダッシュで入るしかないと思ったので、ダッシュで走っていくんですけど、石畳がめちゃめちゃ冷たかったんですね。うん。ダッシュで走ろうと思ったら、ケンケンみたいになるっていう。あ、サビサビケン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 っていう、ほんと誰もいなくてよかったんですよ、朝。朝風呂誰もいなかったんですよね。誰にも見られなかったんですけども。もうただただ恥ずかしい。まずこれ恥ずかしい位置ね。恥位置。ケンケン、サビサビサビ、もうなんかもう足を地面につけるのがもう冷たすぎて石で。そう。あいつ、あいつ、あいつ、あいつ。そっか、苔はしなかったんですけども、そう、サビ、冷たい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 、ってなりながら、片足ずつ、ちまちま、テケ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 。もうなんかもうガニ股でしたもん、そんなの。恥じらいも、何もない。ガニ股で、テチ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 って、そう。で、そのまま、ゆっくり、温泉に、浸かったんですけども、もう、入るときも、もうその、歩いてる時点で足が冷たいんですよね。なので、足が冷たくなった中、温泉に足を、何も考えずに、ズボって片足突っ込んだ瞬間に、あーつって、これが出て、あーっていう、ほんと、こんな声もうね、出しちゃいけない、ホロライブが出しちゃいけない声してました、なんかもう、あーつって、そんな感じ、あれっぽかったさ、黄色いさ、鶏あるじゃないですか、めっちゃ、あーって叫ぶ。マジ、あれと似てた。我ながらあれに似てました。その後、ふーってなりながら、片足つけて慣れてきたらもう片足入れて、ふーんっていうのを、言ってました。可愛げのかけらもない声が、響き渡りまして、もう、本当にほぼほぼ鶏だと思ってください。うん。では、朝ごはんのお時間になりかけてたので、まあ、サクッと上がるんですけども、じゃあ上がろうと思ってた時、また石の道を、辿っていくのか、と考えると、ちょっとね、憂鬱だったんですが、もうね、勢いでしたね。バッて出て、バッてタオル巻いて、バーってかけてきましたね。そう。完全にダメージゾーンでしたけど、そこの道が。そうそう。ミオと、ちょっと二人で会う時があって、温泉行こうって話になって、お風呂入りに行くだけ入りに行って、シャカミね、ま、コロベ好き好き言ってるんですけども、実際にこう絡みに行くのはめちゃめちゃ下手くそ民なので。けど、ま、さすがにミオはね、と思って。シャカミは、ね、勇気を出したんですよ、ミオに。背中洗うよつって、自分の体をゴシゴシしてやつで、まだ泡立ってるから、これで、たらミオが、ありがとうつって、言うから、やったーと思って、わしゃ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 って、ミオの背中を洗って、そう、ゴシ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 、みたいな、かゆいとこないんですかみたいな感じ
でやって、でそしたらもう白壁はねミオのお背中をねもうねゴシゴシするだけで満足だったんですけども、今度はミオがじゃあうちも吹雪の背中洗うよって言われた瞬間に何やってみたいなそこまで高望みをしていなかった白壁、もうミオのお背中を流すだけの狐でよかったのに、まさかの流されるってこと、じゃあお願いしようかなっつって、あのゴシゴシしてくれて、その時に思いました。誰かに背中ゴシゴシしてもらうのってめっちゃいいみたいな思いました。うん、カウンターくれました。ミオンカウンターでした。そうで、まあゴシゴシさせてもらって、されてちょっとありがとうございますみたいな、いや嬉しいですな。で今度はあやめちゃんとも来ようねみたいな話をね、そうお嫁も誘って来よっかみたいな話をねあのしておりました。そうクロちゃんお誕生日おめでとう顔文字、クロちゃんしか知らないようなフグちゃんの恥ずかしいエピソードなんかがあったら教えてほしいです顔文字、あーあいつの恥ずかしいエピソード、あーそうだな、つい最近だとそうだな、恥ずかしいエピソード、そうだな、ああ風呂上がりに替えのパンツ忘れて裸で部屋の中駆け回ってたことぐらいか、それが恥ずかしいんじゃないか、あいつ下着忘れたっつって走り回ってたなぐらいじゃないか、仕上がりが風呂入らないみたいな子そんなことありませんって、ニオアンのジャイ石鹸のいい匂い、うん、風呂ライブ、あと温泉の素欲しいですね、ホロの湯いいですね、ホロの湯ね、ホロの湯ちょっと欲しいですね、うん、なんかホロメイみんながこう好きな匂いとかなんか好きな感じのあれでね、なんかそういうの欲しいですね、ホロの湯良き、なんか金髪組あたりに出してほしい欲望ね、いやいいですね、ホロの湯金髪組に出してほしい、茶眉茶眉、チョコ湯、秋湯いいですね、わためゆは出汁なのではねえいいですな、メル湯もいいですな、それもとても良きですね、いろは湯、あーいいですね、風間湯の方がいいですね、でも風間湯ちょっといいですね、侍っぽい感じがしますね、仕事の後のお風呂でござるみたいないいですね、風間湯素晴らしいあーいいね、触れ合湯、知らぬ湯いいですな、とても良き、ポルカ湯おまる湯ちょっと可愛いですね、良いですな、おかゆまさかのおかゆ